断せずにね。その言葉そっくりそのまま返してあげる。行くよ。どんどん盛り上げよう。みんな笑顔にしよう。協力するね。みんなワンダフルしてる？もちろんだ。届いてる。みんな楽しそうだね。私も頑張っちゃうよ。一つになってる。私も頑張っちゃうよ。最高のステージになる予感。頑張ればいいの。当然よ。入る場所遅れないでね。楽しいね、大鳥さん。ライブってすごいね。そうね。みんなの思いが一つになる場所だから。
その言葉そっくりそのまま返してあげる。M ちゃんここでスマイル。はいニッコニコ。響け私たちの思い。はるかちゃんかっこいい。たくさんあれ売っちゃおう。ワンワンワンダホー。楽しいね大鳥さん。さっき行くよ。どんどん盛り上げよう。私も頑張っちゃうよ。このまま続けていけば私たちの歌が届いてる。いいんじゃない？
そうだね。よし、乗ってきた。ここでスマイル。はい、ニッコニコ。はるか、ついてきてる？当然よ。アイルこそ遅れないでね。みんなワンダフルしてる？もちろんだよ。協力するね。先輩も一緒にワンダファイ。ワンダファイ。さっき行くよ。どんどん盛り上げよう。このまま続けていけば私の歌も聴いてね。いい調子だね。いいんじゃない？一気に盛り上げていこう。私の歌も聴いてね。当然よ。アイルこそ遅れないでね。さっき行くよ。どんどん盛り上げよう。あれいっちゃおう。ワンワンワンダフル。
みんな楽しそうだね。アイドルの力見せてやるわ。この調子ならいける。いいんじゃない。みんなと一つになってる。私も頑張っちゃうよ。